い、どうも、フラちゃんです。じゃあ本日はこちらやっていきたいと思います。5月天の日。で、今回はこちら、天の日のイベントとして、ドラクエコスプレパーティー2024が開催されます。読んでいくと、今回の天の日では、ドラクエコスプレパーティー2024を開催。みんなでドラゴンクエストシリーズに登場したキャラクターのコスプレをして集まりましょう。で、開催期間が、これが天の日より若干長くて2日間。5月10日から5月12日まで。まあだから10日と12日合わせると、まあ合計3日間か。10日やって11日やって12日もやるっていう。前回のフレンド探し隊は4日だったのに対して、まあこっちは3日なんで、ただみんなでコスプレし合って集まるってだけなんで、ちょっと目的があんま長続きしないのかわかんないけど、まあ3日ということで。で、推奨サーバーが22、25、26、27。周囲のお友達も誘って、ぜひアストルティアに来てみてくださいね。ということで、まぁ、今回こちらがね、5月天の日でコスプレパーティーが来ました。まぁ、やっぱこういうイベントって大事ですね。なぜかというと、ドラゴンクエスト10の盛り上がりが見れるからということ。今撮ってるのが13時30分なんで、もしかしたらちょっとお昼なんで人が少ないかもしんないですけど、まぁ、それでもね、どんな感じなのかっていうのを見ていきたいと思います。というわけで早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やっていきます。場所に関しては釣り老子の石から22サバ行きましょう。はい、というわけで到着いたしました。まあ、特にねロード時間が長いとかそういうのはなく、まあ、普通に来れたんですけども、ちょっとごめんなさい、思ってたより人いなかったって感じなんですが、まあ、とりあえず大丈夫。13時30分なんで。毎回そうなんですけども、なんか盛り上がらなそうだなって思ったイベントも意外と夜になると結構人いたりするんで、とりあえず大丈夫。まだ許容範囲。おそらくこっからじわじわと増えていくことでしょう。まあそういうわけでね、ちょっと上の方から見ていくと、あ、こいつバージョン7のストーリーに出てきたあいつ、なんかよくわからん。最初女キャラかなとか思ってたら、全然こうそうじゃなくて男キャラだったっていう。なんとも顔のバランスがね、ちょっとこう、まあ言ってしまうとちょっとブサイクというか、女だとそうだけど、ただ男なら許すみたいな、そんな感じだったんで、結構ドラゴンクエスト TV では、よかったみたいな、まあそういった発言が多かったっすね。の、これ大人バージョンもいますね。子供バージョンに大人バージョンっていう。なんかいろんな種類いる。っていうか多分これあれなんだよな、そもそもの顔が女なんだよな。で、それでまあみんな女って思い込んでたら実は男でしたっていう、まあそういうオチだったんで、まあ、うん、まあそういうことだな。オカマキャラって言ったらいいのかわかんないけど。はい、続いてこちらステラ、まあこれはユーライザーですね。これなんだ、ユーライザーじゃない、なんだこれ、リーンか、なんだよくわからんが、リーンとユーライザーがフュージョンしましたみたいな、そんな感じっすね。まあ、やっぱね、プレイヤーはユーライザーにはなれないということで、ちょっと再認識をさせられる感じですね。まあ、アンルシアのコスプレとかもあるけど、やっぱ違うんすよね、なんか。やっぱなんか介護感な感じがやっぱ目立ってしまうということなんで、まあ、やはりオリジナルキャラ、運営の愛が込められてますね。はい、続いてこちら、まあ、よくわからない人もいると思うでしょう。俺は一発でわかりました。これはドラゴンクエストのジョーカー。そういう作品ね、モンスターズのジョーカーに登場した主人公です。まあ、顔だけ見たらわかんないと思うけど、まあ、服装ですね。服装大事。いや、もうこれめっちゃめちゃ懐かしいわ。俺が小学生の頃やってたゲームだからな。いや、マジで最高。はい、続いてこちら。これはもう明らかに何かのコスプレではあるんだけど、ちょ、なんだろう、わかんねえ。いや、間違いなくコスプレっすよね。すいません。ちょっと誰かわかる人いたら教えてください。はい、続いてこちら。ちょ、名前、こう、ド忘れしたけど、ガタラにいる。ほら、プレゼントとかくれる。ほら、かわいいですね。はい、じゃあ続いてこちら、鳥山明さんですね。まあ、このドラゴンクエストを作ったというか、まあ、絵を描いた、そちらの伝説の方のコスプレーションです。はい、続いてこちら。あ、ちょ、待って、これ、かわいい、かわいい、かわいい。これサイレンスズカちゃん。超可愛いんですけど。一発で分かった、これ。あ、やばい。もうこれはおにぎりですね。これはもうやばい。超可愛いっす。素晴らしい。はい、続いてこちら。あ、これはね、レクタリスのコスプレなんだけども、やはり介護カンカンが否めない。あ、ちょっと待って、これアバンストラッシュじゃん。アバンストラッシュがいる。名前もアバンになってる。やば。これはなかなか、やっぱあの人ってプクリポやったんや。プクリポだと異様にしっくりくるわ。すげえいいね、飛んでくる。ちょ、なんだこれ、何のコスプレこれ、ピエロ、よくわかんないけども。薄汚れたピエロかなんかか。あ、おにぎり。こいつは、
プクリポ、プクリポなのにおにぎり、これは生意気ですね。はい、続いて、先ほどね、アンルシアのコスプレとか言ったけど、やはりこのやっぱプレイヤーはアンルシアにはなれないという、それを再認識させられる、こちらどっか行っちゃった。続いてこちら、占い師のね、占い師の館のなんか正面にいる変な子供、こちらですよ。なかなかもう名前がヒューザってところがね、なかなかこう何とも言えん感じはするけど、素晴らしいですね。てか普通にそのコスプレって作れたんだ。続いてこちらヘンリー王子、ヘンリーですよ皆さん。主人公のことを裏切ったあのヘンリーです。それがお前の嫁さんか、お前にはお似合いだなとか抜かしてきたあのヘンリーですよ。で、誰だっけ、マリアと結婚したんだっけ。そのマリアもひでえよな。金のある方にね、もう流れていくっていう、王子と分かった瞬間にもう主人公に惚れていたのに対してもうヘンリーについていくっていう、このね、まさにこう人間の闇、その闇深い二人が結婚して生まれたのがまたね、こうヘンリーにそっくりな子供っていう、また何とも言えん感じですね。はい、続いてこちら、女賢者、ポン賢者って名前になってますね。これはドラゴンクエスト3の女賢者なんですが、これもやはりね、介護カンカンが否めない。やはりプレイヤーは本当の美人枠にはなれないのか。あいつでこちら、リーンですね、リーン。リーンね。肉付きがやっぱりね、足りないですね。もうでも服装とか全部同じにできるんですね。これはクオリティ高いわ。やってる仕草なんかもね、もうなかなかこう意識した感じっすよね。あいつでいて、これは可愛らしいですね。これ本家よりも可愛いんじゃないか。これはもうセラヒーのコスプレですよ。素晴らしいですね。もう人間の姿にならずにね、このドワーフのまま行くっていう、このドワコ愛も感じられながら、いや、分かってますね。素晴らしい。あ、ちょっと待って、そこにいるのは、ポルテちゃんじゃねこれ。いやー、でも、本家にはかなわんな。やはり。いや、でも髪の毛のツヤかな。それを追加すれば、もしかしたら、違和感ないかもしれん。これは可愛い。いい感じっすね。はい、続いて、なんだこれ、パドレ。パドレ、いや、違う。いや、なんだ、よくわかんないけど、なんか二人いますね。これ、ニヤカかな、よくわかんないけど、もうよくわからんわ。はい、続いて、あ、これは、ミネアマーニャコンビっすよ、これ。いや、素晴らしいですね。さすが双子。と、皆さん思いました。実はあれ、双子じゃないらしいんすよ。というか、血も繋がってないらしくて、まあ、ちょっと調べてないんで、もしかしたら、その情報そのものが嘘かもしんないけど、どうもあれ、双子じゃなくて血も繋がってないらしいっすよ。だから、要はビジネス兄弟みたいな、まあ、そんな感じっすよ。あ、ここに、アンルシアに、これは目隠しをすることによって、アンルシアっぽさが足りないということを隠す。もう、それをね、ごまかす。あ、確かに、目隠しすると全然違いますね。確かにこれは、ちょっとアンルシアっぽいわ。もう困ったら目隠しですね。で、今日は珍しくね、こう、バシッコバンリーちゃんの隣にバシッコバンリーちゃんが、またこう、生成されていないっていう。いつもだったら2、3人こう、同じような人がバーっているのに、まあ、今日はちょっといないですね。一人で寂しそう。はい、続いてこちら。まあ、これあれですね。ちょっと名前忘れたわ。あの、エルフですね。でもやっぱ、頭身が足りないですね、頭身が。お、やっぱり、ほら。困ったら目隠しをするという、見てくださいこれ、先ほどの技法をね、そのまま使っておりますね。あ、隣にはあの変な卵のやつ、いいですね皆さん。困ったら目隠しですよ。もうちょっとこうね、やっぱ本人にはなりきれない感が出ちゃいますから、目隠ししないと。あ、続いてこちら、ドラクエ8の主人公、これはレンタル屋で普通に借りれるんで、もう皆さん困ったらこの格好しようね。はい、続いてこちら。これ何のコスプレ？このオーガ。え、何これ？バックトゥーザフューチャーのマーティ？何これ？何のコスプレ？これ。よくわかんないけど、なんかどっかで見たことあるような気がする。すげえなんかポーズとか決めてるけど、さっきから。マジで意識高いですね。写真撮られてるってね、もう俺が今写真を撮ろうとしているのがわかってるんでしょうか。あ、ちょっと待って、これ。やばい。これは超、え、待って。これは高クオリティでしょう。え、これはもうね、着ぐるみという力を借りることがない、ナスビナーラですよ。これやばくね？いや、あえて着ぐるみを着ないという選択肢を取ったナスビナーラのコスプレとかを初めて見たわ。これはいいねだろう。これやばすぎる。気持ち悪い。マジ、やばいなこれ。姿をドアオにしてるところもね、刀身を真似てる感があって、やばいね。やば、ここにデルメゼいますよ、これ。これまたなかなか、いや、いい。素晴らしい。これ他にもなんかスコルパイドとか作ってそうな。あ、そういうわけでなんか目を離した隙に、なんかドアコで埋まってましたね。いつものね、俺のフレンドのキキちゃんが。あ、4話化劇場が突然始まりました。ニードル、
ニードルウサコの群れが、これニードルウサコのコスプレや。やばい。他にもなんか作り込んでそうな、そんな感じで。ね、他にも絶対あるよな。さっきのナスビなら作らそうぜ。ニードワウサコはチクチクできない。なんだ？ニードルウサコじゃない。ニードワウサコだった。あ、今度踊ってる踊ってる。ニードワウサコは踊っている。いや、これやもう 4個のね、コントローラー同時に操作してんのかな。あ、待て。なんか攻撃来たぞ、これ。ちょ、待って。あ、やばい。攻撃が、カニだ。カニを出してきた。カニでチクチクしようという、そういう作戦か？あ、ラーメン食ってる。今度ラーメン食ってる、これ。なにこれ。そうめん。あ、これはニードワウサコはとても仲がいい。若干手をつなげてないところがね、こうなんともこう闇を感じさせられる、そういった感じですけど、ありがとうございます。やばい、これは作り込まれてますわ。素晴らしい。これいいねでしょう。まあ、これ4人全員ね、同一人物なんで、ちょっと1人だけにいいねして、これなんか全員からいいね飛んできそうな感じする。ちょっと待ってよぞ、これと思ったらまあ来なかったわ。よし、しろ。はい、続いてこっち。あ、これ皆さんわかりますか？これな、ね、ただの初期プクリポでしょって思った方、違うんですよ、これ。これヒヒャペっていうプクリポなんですよ。まあ、結構プクリポがね、好きっていうか、まあそういうネタとか好きな人はわかると思うんだけど、ヒヒャペっていう、そういうプクリポがいまして、それのコスプレですね。なので、ただ、エンゼル帽を被ってそうな初心者ではない。間違いない。これ130レベル、ほら。明らかにそれを狙って作られている。よかったな。俺には分かったぜ。ポテマヨちゃんよ。はい、続いて。はい、メレアーデいました。後ろ姿はまさに、もう完璧なメレアーデ。ところが正面に回るとちょっと違うっていう。やはり目隠しをしないといけない。あ、待って。これもね、クオードですよ。やはりね、もうやっぱクオード愛好家としては目隠しをしていただきたい。でもやっぱ、メレアーデより全然クオリティ高いっていうか、意外といけるもんだな、男キャラは。やっぱ目つき大事だな。あ、なんだこれ、なんかのコスプレなのかはわからんが、ちょっと、あ、待って、一人増えてる。よくわからんが、さっきね、3人だったのに一人増えてますね、目隠しが。はい、ここで、ヒューザのコスプレ。これ男と女でやっぱ全然印象違うな。背の高さがそもそも違うもんな。いや、なんとクオリティが高いでしょ、これね。もう TPO をわきまえない、このボロボロの布切れに。で、さらにこの、ちょっと油がよぎってそうな頭、そして他人を見下すその目。いや、素晴らしい。なんてクオリティなんでしょうか。ちょっと待ってな、パパスいいんだけど、これパパス。ちょ、まあ、パパス。あれなんか、普通に人間、あ、待って、なんか、オーガでやってる人多いけど、普通に人間の方がええやん、これ。やばいな、これ。クオリティ高っ。いや、これパパスよりパパスだわ。これとんでもないですね。ちょっとベホイミしてほしいわ。まあ、でもこれな、バトルマスターってところを見ると、もうちょっとその辺の意識がね、あれでしたね。こうベホイミを使えるか使えないかで、パパスが、ちょっと存在価値変わってくるんで。まあ、やっぱ両手剣は装備したいんで、そうなると、まあ、ガーディアンとか、あの辺であればベホイム使えたっけ？まあ、そんな、できたんでね。まあ、大丈夫。もうそっちの方が多分いいよ。おー、なんか続々人が集まってきましたね。あ、これ何？ドラゴンクエストでは関係ない。これリンクかな？よくわかんないけど、神風？なんだろう？ああ、なんか可愛いのがいっぱいいますね、これ。なんだこの可愛い集まりは。可愛いのでちょっと一発ずつ引っ叩いていこう。ほら、愛の鞭だ。愛の鞭。愛の鞭。愛の鞭。よし。え、やばい。こっち向き始めた。なんだ。あ、ちょっと叩かれた。ただ、凶暴なプクリポ。これ、ハローキティとかいう名前だけど。ハローキティはそんな凶暴じゃない。わ、なんかいっぱい増えてる。いっぱい増えてますね、これ。いや、かわいい。いや、全員かわいいわ。かわいいがここに収束されている。ちょ、待ってな。待って、なんか、増えたんだけど。増えた。これ、どれが偽物これ。ちょ、なんか、マデタゴーラみたいのいるんだけど。なにこれ。いや、にしてもちょっと戻ってきたけどさ、この王がバチクソかっこいいな、これ。ちょっと待って、さっきと帽子の色が変わってますね。なにこれ。なんかの映画に出てきそうな。これガチでやばいわ。こういうお顔だったらマジで一瞬で心持ってかれるな。男がなりたい男ってこういうことだろう。逆に男がなりたくない男はもう隣のタツボだろう。これ女装が、これ誰がなりてんだよ。完全にネタ枠だろう。隣のこれ何？インテリヤクザみたいな。これ何？これ誰？なんかの明らかに何かのコスプレなんだけど、なんだろう、わかんねえ。あ、もうドラクエ関係ない。これゾロいる、ゾロ。これクオリティ高いな、これ。やっぱ、ね、ゾロもプクリポだったっていう。他の種族だと多分あんましっくりこないと思うんだけど、これプクリポだからこそのこのしっくり感。やっぱあいつはプクリポだったな。で、隣のウルノーガっていうね。これはなかなかクオリティが高いですね。
はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回紹介したのは天の日のコスプレパーティーということで紹介してみました。いやー、ドラゴンクエスト10ね、まだまだ盛り上がっていますね。まあ、ちょっとお昼時なんで少し人はいなかったかもしれないけど、それでもこうやってイベントとなるとブワーッと人が集まってきて、まあ、またね、最近サシュー言われ始めているけども、いや全然まだまだそんな感じじゃないっていうか、なんだったらもう20年ぐらい続きそうな、そんな感じはしますよね。まあ、大体ドラクエ10がサシューするっていうなんかはもうバージョン2の頃から言われまくってますから、あいつらひたすら言ってるだけなんで、もうサシュー、来年にはサシュー、はい、その来年にはまたサシューみたいな、お、ギリギリ生き残ってんじゃん、いやでもサシューもうすぐだなって、で、かれこれもう10年ぐらい経ってるんで、まあなのでね、もうそれサシューがうんたらっていう声、気にする必要ないと思います。というわけで今回の動画がためになったら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さん、また会いましょう。さよなら。